東海道線だね。横須賀線。京急海徳品川駅。海徳早っ。早っ来んの。海藻だ。海藻の2100だ。で次何のラッシュ来るかな。ここは忙しいね。早っ。いっぱい来るね。早く。早っ。電車来るの早っ。早いんですって。今度は普通じゃないか。普通列車。早っ。あれ海徳じゃない？なんだろうね、今のは。多分海藻じゃない？また海藻じゃない？海徳にしたら編成が短かったね。早っ。もう来んの？京急は海徳。早いねーくん。東日本もチェック。もうなりたいです。全2両です。全然乗ってないね。夜だからね。新型コロナウイルスだから。そう、新型コロナウイルスで出かける人がいないから。海徳の京急久里浜行きと後ろの4両が金沢文庫行きだったよ。だからさっき言ったのは普通電車だったんだ。普通であんな早いのか。普通ってあんなに早かった？普通って普通品川行き。普通ってそんなに早い？
いんですけど。今のは普通浦賀行き。裏側か。どんどん来るね。寝ちゃってる。あっちかな。新あっち新小岩。左が新小安。あ、これ羽田空港行きだ。右が生麦。こっち生麦。右が生麦駅で、左が新小安駅。今15分。特急三崎口行き。急か。京急は特急より快特の方が早いからね。知ってる？途中もまあまあ早い。